同時に釣り上げるのを録画しようと待っていたらちゃんと来ました。どっちも引いてます。レンちゃんポコポコです。逆光だけどマシはない。重いですね。1本目っつうかもう何本目だか分かんないけど。はい、続いて新井さんじゃない、浅香さん。取れちゃった。ちゃんとお茶ありがとうございます。お茶ありがとうございます。